佐々木さんこんばんは。ガールズ芸人って LINE がないんですが、どうやって予想しているんですか？ガールズは基本的に競争得点通りになりやすいと、 LINE がないからですね。 LINE がないから競争得点になりやすいというのがまず1点ですね。競争得点通りになりやすいと結果がですね。あと内枠が有利です。 LINE がない分だけ外枠だと後方からレースを進めさせられてしまうと、で1回前に行くために足を使わされてしまうんで、内枠の方が有利かつ、競争得点が高い選手が有利という形になってます。プラス車検の予想ですけど、まずは自力タイプか自力タイプじゃなくマークタイプか、どちらかで分類するのがいいかなと思います。この2レースでいけば、自力タイプが1番の佐藤美奈、2番の吉岡しおりが圧倒的な自力タイプと、3番の篠崎はまくりが3本ついてるんでちょっと、縦足があるという感じ。あと456は、自力タイプ、7番はちょっともう参考外と、もうレースにもならないというような感じですね。なんでマーク選手は2着3着は確保できるけど、頭は取れないと、最後かわす足がないんで、逆に自力タイプの選手は、1着は取れるけど、間に入ってっていうことが得意じゃないんで、そこさばかれちゃうと着を落としてしまうと、だから1着は着外みたいなレースになりやすいという感じなんですよね。ここで言うと、さっきだったら吉岡が2番人気だったんですけど、吉岡が飛んでしまったら、そういう理由があって、飛んでしまったというところですね。篠崎はどちらもできる自力自在タイプなんで、なんとか3着はキープできたというところですね。こんな感じで予想できます。まあメインは競争得点になると。競争得点や勝率とか見てたら、まあ勝率高い選手が競争得点高くなってるんですけどね、ガールズは基本的に。それプラス、マーク力があるかないかとかですね、をケアすれば、車検の組み立てはうまくいくかなと。